頭の先頭でこう、このぐらいのね、大きなこう、なんか石が上から、1、2、3、で、どうも、いい年こいてダンスやってるアズと申します。今日はスネークを教えます。英語でヘビですね。まさにヘビ。スネークね、正直後で理由言いますけど、難しいんですよ。で、わかりやすく説明します。まずね、スネークの動き見せます。スネークこういう動きなんですよ。こう体の横のライン、ワームとは違います。ワームは正面ですけど、スネークは真横です。真横、体の横のライン、こう仮面ライダー1号2号にこう線がね、1本だったり2本だったり、こういう、これがスネーク。これもね、やり方、まずね、一番わかりやすいイメージから言うと、頭で8の字を書くようなイメージ。まあ8というか無限の形。頭の先頭でこう8を描くイメージ、こういう、でこう頭で8の字を描くので、後からこうヘビ、そう、これスネークだからちょうどいいじゃん。頭が先頭で、後からこう尻尾がこう頭の通った軌道をこうずっと追っかけてくる、こういうイメージ。頭で8の字を描く。で、頭がこう、まず横から入るんですけども、ここのね、説明が、本当難しいです。じゃあ、僕がいつも生徒さんに教えてるやり方で説明すると、まず、ここと、頭と肩の動きっていうのはもう絶対的な決まりがあるので、まず、首を横。で、首を今度頭を起こした時に耳に肩がこうつきます。1、2、1、2、これはもう絶対、もうこれはもう絶対ルールです。もうこれは必ず守ってください。だから早いです。タタンタンタンじゃなくてタタンです。もう早いです。最初初動作が早いです。よく、頭を横にして起こした時に肩を耳につける。で、こっから下、ここはまずここは、まあ、まずちょっと一旦置いておいて、ぐーっと体重をこうこっちに傾ける。これはなんていうんですかね、イメージはね、このぐらいのね、大きなこう、なんか石が上から落っこってきて、このぐらいのね、大きな石が上からこう落っこってくる。それをこう、ゆっくり石を上から落ちてくる。石をこのままじゃぶつかっちゃうので、こう、ゆっくり上から落ちてくる岩をこう避けてるような動き。で、なので体がだんだんこっちに傾いてきます。頭、肩で、だんだんちょっとこのぐらいだったらできますよね。こう、首いって、首を起こした時に肩で、今度肩を下げますよね。なので、頭、首、肩、
肩を下げる。肩を下げるを3とします。1、2、3、1、2、3、1、2、3で4つで説明します。頭が1、頭、次肩、肩が2で、今度肩を下げ下げて、肩を下げてちょっとこう脇腹をこうグッと落とした状態、これが3、最後4なんですけど、4、僕はこれは僕のやり方です。1、2、3、4、反対いきますね。1、2、3、4、3の説明難しい。なんでかかとドーン最後に出すかっていうと、あ、上から来てここで今流れがこう落ちてきて止まったんだなっていうのを見てる人に分かりやすく伝えるために、上から落ちてきてとこう見てくれてる人に分かりやすく、あ、今上から通っていって下に届いたっていうのをこう分からせるために僕は足を踏んでます。で、もう少しさらにこう波を強調する、手でちょっとこう補助してあげます。手をね、こういう動きをしてください。ぐるっとこう、これね、頭を最初横にやるじゃないですか。頭をやるときここですね、こことシンクロしてください。この手で、まあ大げさに言うと手でこう殴ったような感じで、そのまんまこういう動き、こういう動き、こういう手をつけてあげると、スネークはなおかっこよく、ちょっと不思議に見えますよね。1個だけすごい注意、大事な、前回やったワームあるじゃないですか。ワームとスネークね、ごちゃごちゃになっちゃってる人結構見てて多いので、スネークはこういう動きなんですけど、ちょっとこう、わかります？斜めに入っちゃって、これだともうワームになっちゃうんですよ。もう本当に真横、体の真横を意識、このぐらいの細いこう部屋があったとします。壁でこの真ん中の狭いこの隙間に入って、ここでウェーブをやるイメージ。そんな部屋ない。ちょっと説明が下手でしたけど、まあニュアンスは伝わったと思います。以上、スネークでした。